どうも、アストロノーズギターズ増田です。今日はですね、こちらのモデルメアリーギターズルーツ S3 を紹介しようと思います。動画の後半はデモ演奏になっているので最後まで見ていただけると嬉しいです。まず紹介の前にメアリーギターズを知らない方もいると思うので、簡単にご説明しようと思います。メアリーギターズはデザイナーでルシアの丸井祐希さんによるブランドです。丸井さんなんですが、以前はバッカスやモモセ、アコースティックギターだとヘッドウェイ、なんかを作っているディバイザーで働かれてました。ディバイザー時代には楽器製造をされてたんですが、ディバイザー退社後にメアリーギターズを立ち上げています。去年までは工房と並行してギタークラフト系の学校で講師を務めていられたので、人にね、教えるだけあって、腕のある、方へ。まあ、その腕以上にメアリーギターズを語る上で欠かせないのはデザインですね。見ていただければ分かるんですけど、めちゃくちゃかっこいいデザインだと思います。僕が初めてメアリーギターズのギターを見たのは、SNS 上なんですけど、このタイプですね、ディスコがタイムラインに流れてきて、すごいかっこいいギターだなと思ってびっくりしたのを覚えてます。まあ、そんなメアリーギターズなんですけど、気になる方は概要欄に、ホームページ欄に、SNS の URL 貼っときますんで、チェックしていただければと思います。では本題のこちらのギターの紹介に入ろうと思います。こちらのメアリーギターズのディスコというモデルなんですけど、ボディ形状だったりとか、こういうヘッド、あとはまあボルトン構造っていうのは基本的には変わらないんですけど、ピックアップによって、ボディ材だったりとか、ブリッジの仕様だったりとか、そういったものが、変わるギターになってます。で、こちらの S3 なんですけど、S3 という名前の通り、3ピックアップ、3シングルピックアップのギターになってます。ピックアップはローラーの、ブラックフェイスが使用されてます。木材は、こういうね、白の潰しのカラーなんで見えはしないんですけど、アルダーボディで、ネックはメイプル、指板は、こちらはローズ指板が使用されてます。カラーは、このね、かっこいいシェイプが入るように、オリンピックホワイトで、オーダーしてます。で、それに合わせてピックガードもあのダイズドで、仕上げているので、かなり高級感がある感じに仕上がっていると思います。で、トレモロなんですけど、こちら標準でビグスビーの、B5 ユニットが付いてるんですけど、これはすごく、デザインのアクセントになってかっこいいんじゃないかと思います。その他にも、5等のロックペグ、MGT タイプだったりとか、あとはサドルも、KTS のチタンサドルが使われてますね。はい、かなり、こだわったパーツチョイスだと思います。それでは、感じのですね、サウンドを聞いていこうと思います。どうぞ。
シングルピックアップらしい、きらびやかでクリアな、いい音がしたと思います。まあ、歪ました時も分離感が良くて、テンションコードなんか弾いた時もコード感がしっかり分かって、すごく良かったんじゃないかと思います。ルックスは少しビザール感もあるような、ちょっとレトロ感もあるようなギターではあるんですけど、音だったりとか演奏性に関しては、まあ、いわゆるハイエンド系って言われるような感じの、すごくしっかりとした、かっちりとしたモダンな、サウンド、演奏性に仕上がっていると思います。でビグスビートレモロなんですけど、まあ、人によってはねチューニングが狂いやすいようなイメージを持っている方もいるとは思うんですけど、まあ、聞いてもらって分かる通り、こういう風にしっかり設計されてしっかり作られているギターなんで全然ねあのチューニングの狂いも感じられなくて、すごい使いやすいんじゃないかと思います。はい、以上メアリーギターズのディスコルーツ S3 を紹介してきたんですが、いかがだったでしょうか。動画だとわからない部分もあると思うので実際、店頭に来て弾いていただければと思います。それでは最後までありがとうございました。